映りましたね。今日はルキノくんでーす。まあ予想通り、ちょっとそこそのとあの手のところにね、あの肘置きのところに足を乗っけるのは逆にあの体勢辛くなるのではと思いつつね。いいね。ちょもちゃんとこうね、貫通若干も考慮しつつも自然になるようにちゃんとこの玉座だけのモーションをね作ってくださってますね。これはもう遅れたことを許すしかないね。はい、アリシアさんこんばんは、いらっしゃいませ。今日はルキノくんですよ。男爵ルキノくんですよ。この足と腕の感じがたまらん。あーでもちょっと玉座自体に足が埋め込まれてしまうように見えるのはちょっと残念なのでは。ちょっとこれはもしかしたらあれか、初期衣装じゃないっていうことの弊害かとか思ったり。いいねルキノくん、これ尻尾どうなってんだろうね。もう片方にヘロンってなるのかわいいな。いいですね。はい、さて、はい、白黒さん、アサシンさんこんばんは、いらっしゃいませ。あん、あれだったらもう一回ルキノくんの玉座見せますか。はい、ルキノくんはあんまりじーっとしてないんだよね。この尻尾がいいな。ここペロって垂れるところがいいな。はい、さて、現在のですねランクなんですけれども、私、そろそろサバイバー、3段に下がりそうです。笑えない。いやー頑張れ私。いやなんかね、あのね、正直ね、囚人くんがランク目に参加するようになってからだいぶブレてる。だいぶね、私が義士使ってたのもあるし、こう義士と囚人で被ったらそれはそれでなんかこう球場面でこうてか囚人がもう即狙われるんですよ。囚人がもうあの囚人がファチェで捕まったらもう終了みたいな。囚人があのファチェで捕まらず、ファチェで見つからずしばらく生き残れたら割と引き分け以上はいけるイメージなんですけど、大体8割ぐらいの確率でファチェ囚人引っかかってますね。はい、もうそりゃそうだろっていう感じなんだけど、で義士と違って義士ちゃんはロボを放置しとけば自分が捕まってもなんとかなるんですけど、囚人くんは囚人くん自身が捕まったら意味ないですからね。っていうことで囚人くんが割と結構な確率で出てくるんですよね。なのでちょっとそこのそれに対してどういうメンツにしたらいいのかが未だによく分からなくなってから勝率が下がっております。はい、爆速で下がっております。というわけで3段に落ちるかもしれません。泣きそう。あー空いて待ち時間過ぎてますよ。かといって自分が囚人やろうとは思わないっていうね。囚人ね。あ、そういえば皆さん弾丸論破とのコラボが決まったんすよ。第五人格めっちゃ嬉しいんやけど、まさかペルソナ5の時も思いましたけど、弾丸論破って中国のゲームだよね。で第五人格って言ってすごい疑問になるんですけど、たまーにこう中国のゲームだということを忘れるっていうぐらい日本ゲーとのコラボが多いんですけど、初手恐怖すみま、マジほらー囚人おるー、ほらーほらー、これね囚人くんがそのファチェ引いた時のためのガード用に占い師がいいのかもしれない。一回そのツイッターで多分言ってた気がするけど、そのマリー様相手に囚人がファチェ引いて、袋いらない？あ、そういうこと？いらんと言われたのかと思った。袋いる？みたいな気持ちだった。聞こえたけど違った。袋あった方がいいんじゃないっていう意味のいらないだったね。ちょっとニュアンス、日本語そこニュアンス。ドキドキした今。おや、否定されたって思ったもん。占い師否定されるの珍しいなって思ったもん。義士の方がいいって聞こうとしたもん。そしたらありがとうって来たから、ああ、そういうことねって。納得したわ、よかった。とりあえず、囚人がファチェ引いたら、その袋、3級だから、
一回ガードすればしばらく走って持たせてくれるはずなんだよ。リッパーさんですね。囚人が引くぐらいだったら私が引いた方がいいよな。そう、あの弾丸論破、ほらもう多分ね、無印だけっぽい感じが線でも。びっくりした、どこつながった、向こうか、オッケー。これリッパーさんとかハンターにはバレへんねんな。傭兵さん、びっくりした。逃げまーす。逃げてまーす。でもこれ今度囚人が見つかるパターンかな。はーい、もうそんなところにいらっしゃるんですか、早くないですか。あらー、監視者ー、手を貸してって言ってくれたらすぐに見まーす。あれ、こっち来てるじゃん。いやいやいや、こっち来てる、こっち来てる。あれ、主人君は。おっ、この微妙な感じ。いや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 、危ない、あんたが近くにいる。あーあー、くそー、今カメラが動いたね、あれの代わりに。ショック。向こう行っていいかな、こっちかな。はひー、あれ、どっか行った。にゃーん、またこっち来たよー、やだよー、傭兵食らっとるし。どうしたらいいのこれ、どうしたらいいの、どうしたらいいの、傭兵。助けてー。逃げよう、こっち来ないでー、こっち来ないでー、こっち来ないで。なんでこっち来るんだよ。なんでこっち来るんだよ。呪術師は、いや、なんでそっちやねんな。うわ、よいしょ。弾論破、クマが鬼畜ということしか知らない。まあまあ、なんていうか、マスコット黒幕ですからね、黒幕マスコットですからね。モノクマ、まあモノクマがもう多分ペットで出てくるか、ワンちゃん、ボンボンちゃんの衣装で出てくるかーかなーって。回復しようね。ふん、うん、あ、遅っそ、治療が遅い。これ間に合うかな。いや、リッパーさん変なとこ行ってるしな。弾丸論破は、できればネタバレなしでやらない。私がね、もう、なんだろう。もう、記憶を消して、あ、ここ、記憶を消して一からやりたいシリーズナンバーワンだからね。あれはほんと、一回ネタバレを見てしまうと終わりだから。あ、5割来そうだな。まあ、いわゆる推理物でもあるので、ミステリー推理物なので、一回やってしまうと、まあ、もう一回やるのも結構時間かかるのもあるし、もう私、まともにこう、ネタバレ全くなしでできたのって正直、2だけなんですよね。その他、1に関しては、最初、に、あ、
起きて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 。ワンに関してもその公式で発表された時にもすぐやりたいなって思ったんだけれども、実際プレイなんかしいつの間にか発売されとって、いつの間にか発売されててギャーで、なんか調べたら速攻でネタバレを見てしまってやらかしたってなったっていう。まあその後あれなん、うわおっさいや、あの呪術師飛ぶよ、さっき君5割で救助したでしょ。ん？囚人くんがいるけど。で、まあ、それがあったので、2はもうすぐに。よし一旦逃げようね。一旦逃げようね。2は自分で自力でプレイして、で、V3 も OK。先に行くの？お前が先に行くのかよ。手を貸して早く？イエーイV3 はあの発売の日の時にまあなんていうか不運の事故で飛んでネタバレを一部見てしまってやらかしたってなったっていう。はあ、伝送と出されてる。これ自分ができないんだよな。囚人くんしかいけないのかな。解読に集中してまーす。おう、傭兵くん来たね。先行こう、行こう行こう、引き分け引き分けっていうか、わしごめん、袋をつければよかったね。でも袋をつけたらつけたであれだよね。袋をつけたら多分ゲート守りに行かれてたから危なかっただろうね。結局袋一個も使わなかったっていうオチな。ごめんな。まあ引き分けたからいいじゃないか。多分袋をつけてても多分あの囚人くんあたりは落ちてたよ。よし、じゃあ次行きましょう。まあ引き分けだからまだ最先。だからそう、 V3 はまあその一部まあ決定的なネタバレを見てしまったけれども、大半は一応自分でやれたかなっていう感じではあるけれども、あの絶対絶望少女はほとんどやってない。あれ全然違うゲームだから、あれ全く違うゲームなんで、あれアクションなんで。でまあアニメはそのゲームの位置のアニメ化したやつは全然見てないですけど、いわゆるそれの後日談であるゲームにもなってない、ゲームで語られてない部分の3のアニメはちゃんと見ましたね。弾丸論破はすごい、もうねめっちゃ好きなんですよね私。もう好きすぎてマッド作ったりするわ、創作論破っていう、まあ、いわゆるオリジナルのねやつを考えたりとか。一番右の人の名前はどういうニュえどういう何方言か何かですか。えこれ私占い師でいいの。まあいっか、まあいっか、早っ、見た決めんの早いな、決断が早すぎる。アドベンチャーゲーム自体あんまりやらないですか？そうですね。私も、あんまり乙女ゲーム以外は、そういうのは全然やってなかったですけど、でもなんか、弾丸論破は、あ、先に行くよ。まあすごい中途半端なところで、あー、ここ嫌い！しょうがない。これは裏で解読するしかないな。めっちゃ見えるやん。すごいあれが邪魔やけど見えるわ。占い師くんのあれが邪魔やけれども遠くにひそかーに見えるわ。ここ解読しといていいかな。キャラデザはいいですよね。キャラデザもいいですし、キャラもめちゃくちゃ中身が濃いし、もうあと中身がもう本当にね、もうなんやろう、
まあ結構とんでもな設定なんですけど、すごくね、度肝を抜かされるというか、まあ推理物とかミステリー物で有名なもので、やっぱり予想だにしない結末みたいなものが、ほんまに弾丸論破はそれが、なんかこっち来てない気のせい？バーイ、おい、バーイ、バーイ、とりあえず先倒そう。あ、先倒し。進出鬼没は？進出鬼没は？持ってなーい。持ってないのかやってないのか知らんけど。あ、ちょっと待って、見ないと。ここは振られるから。うっそーん。あ、地下室こっちでーす。あれ、どっか行ったわ。うん。はあ、うん、あ、写真撮られるかも。 OK！ まあそこから出てこられてもワンチャンよけれ、行くじゃん、先に行く、行って、推理ゲー苦手。まあまあそうやな、正直推理で積んだら攻略見たらいいと思う。でもこう自分で見つけられたら一番いいなって。正直そんな難しくはない、だって私ができるぐらいやもん。私が一部、ほんの一部攻略は見た、わからんくて積んで、え、それ分かりづらいやろみたいなところが正直あの V3 とかにはあった。え、それ、え、え、いや、え、みたいな言葉のニュアンス的に、それはちょっと、それはちょっとみたいなところがあったので。あと、2も最後の方はちょっとしんどかったけど、でもそれは正直、あのね、あと、弾丸論破で気をつけなあかんのは、大体、ほら、ナンバリングのものって、ナンバリングのものって、こう、どこからやっても大丈夫みたいな。1はもちろん、2からやってもいいし、3からやってもいいし、みたいなの、ナンバリングによくあるんですけど、アッフェ弾丸論破に関しては絶対にダメ、絶対っていうぐらいダメ。もうすば、弾、V3 をワンチャン、その、あ、ここです、地下室。やだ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 。あー、ちょいー、ふう、危なかった。ふう、危なかった、じゃねえんだよ。あー、でももう無理そうです。これはもう、かいわれを信じるしかない。かいわれ、かいわれを、クワシャー、アイダイです。かいわれ判定を、取るんやったら釣ってから取りなさい。取るんやったら釣ってから取りなさい。あ、地下行きますね。どうしよう。これ私を助けないでがないな。回復に集中してって打っとこう。よし。あ、そっか、瞬間移動してきたから鬼没ないわ、完全に忘れてたわ。あの V3 の時にこう新、あの新展開というか、1と2とは違う世界観でやるって言うといて、おいっていう感じやったから、あのやるんやったらできれば、できればというか、まあとりあえず、とりあえず2からやるのだけは絶対にやめてほしいですね。残念でしたわ、いっと2回も殴られたわ。助けてー、痛い、あー、すごい中途半端なところで倒れた。でもジョゼフさん見失ってる、ワロス、そっち行ってねー。あー、バレた、パラパラでバレた、パラパラでバレた。くそ、そこがジョゼフさんのいいところ、パラパラがジョゼフさんのいいところ。とりあえず絶対にあのスーパー弾丸ロンパ2からやるのはやめといた方がいいです。はい、そっからやっても別に話はわ、うーん、でもわからんな、やっぱり1やって2やって、ワンチャン
と V3 からやってしまって、もうまあ言うてワンツーの話はさしてしいひんけれども、でもナイスコースウェイ、ナイスケバブ神か、お前は神か。助けてー、ちょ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 、引っかかったやんけ。あー早く逃げてー、サイシちゃんこれ危険か、いや逃げたということはやなっていう感じでな。はいはい、すいませんでした、はいすいませんでした、先ほど倒しといてよかったですね私。あこのやりとりつら、あもうやだもうやだ、ごめんなさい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 。どうしたらいいのかなこれ、あーマジで、あーマジでほんとどうしたらいいのかな。かいわれー、おっしゃナイスかいわれ、助けて助け助けてー、あもうダメ、もう無理、もう無理っぽ。頑張った私。いやーフクロウを素晴らしいタイミングで撃てていれば逃げれた。まあ、ええねんさん逃げやから。完璧なタイミングでフクロウを撃てていれば勝てた。うん。というか、フクロウを撃て、っていうか、祭祀が開けてるって気づいてればな。祭祀が開けれてると気づいていれば出れたんやけどな。いや、開けてた。いや、相手はいたな。うん、相手はいたわ。あれ、なんか、開いてへんわ。逆側かな、みんな、とか思って。最新のチャットを見てから、ああ、おるんや、と思って言ったけど、遅かったわ。ええねん。ええねん、3逃げやから、実質勝ちや、実質。いやー、よかった。いや、よくなかったけどな。あれ、袋をやれてたら完璧やったから。まあ、いいんですよ、3逃げやし。アドベンチャーゲーム、アドベンチャーゲーム、でも推理ゲーではあるんですけど、結構なんやろう、アクションは要求されます。はい、まあ難易度はあるんですけどね、優しいとか難しいとかあるんですけど、ただのこう小バンド選択していくだけのアクション、アクションじゃない推理ゲーではない。ただ正直あれなんですよ、事件が起こり、おい、かんだ、起こるまでは結構なんか結構だれる。傭兵の方が良きか、これ。これ他二人がどうするかやってみんな思ってるやろうな。私も正直推理ゲー他でやったことないから、まあ Y は6や。 Y 以外に対して聞いてると信じるわ。誰も言わへんから私が代わりに言おう。絶対私6に決まっとるんやねんな。うーん、ん？チョコシ特に変わらんかったんちゃう、あ、最初やったっけ、どっちやったっけ。しも他の推理12と9、え、珍しい、3すら入れてへんやん、珍しい。12っていうことは傍観者やな、あんまり上つ、サバで上使わへんからな。でも雲中とか降ってんのかな、じゃあ雲中、じゃあ雲散歩とか降ってんのかな。刺さってる刺さってる、葉っぱ刺さってる。どうしよっかな。
いやまあ今別にファチェリ見つかっても別にいいかなっていうノリでやってるから。戻り子ちゃんが向こう、呪術師が反、呪術師どっちや、あれ撃ったからこっち側か、あっち側にハンターがいるくさい。呪術師が追われてるのか隠れてるのか知らんけれども、誰やねん、そして誰だろう。これあえてバチる、あえてバチる、無常さんですね。はやー、え、ちょっと待って、2回目早くなかった今。あ、わかった、呪術で硬直消したな、さては。はい、パンダットさんこんばんは。アクションゲーが一番好き、どうだろうな、アクションゲーがやっぱり飽きないかなって。なんで今使ったん、もったいな。なんで今球根使ったん、あの人絶対今ちゃうで、なんでわしやねんそこ呪術師をトンネルしましょうよ回復してもーらお、あ、調香師が向こう側にいるみたい。回復してもーらお、あの無常さん謎やな、まあ、とりあえずここに、おっすおっす、踊り子さん6なんかなはい、ジルさん、いらっしゃいませ、こんばんは。今、ランクマの3戦目やっております。相手は無常さんです。呪術師がまさかの、3なし12級という人格を持ってきはりまして、どういうことって思いました。よいしょ。あ、これは、あ、大丈夫か。ありがとう、チョコシちゃん。あ、踊り子死んだ。呪術師は生きて。手を貸して早く。とりあえずここやりたいかな。この子、調香師ちゃん確か9っつってたから、踊り子が釣られたら、これ踊り子釣られてる？それとも呪術師追っかけてる？追っかけてるくさいな、踊り子全然持ち上げられないし。呪術師頑張れ。あー、持ち上げられた。俺かい！こんな近くに？あ、そっか。なんでだよ。おい、無理やり上げるぞ、こら。無理やり上げた。踊りっ子、これはちょっときついかな。呪術師どこ行った？あ、おった。ここに近あんな。なんでこんなところにアオールゴールがあるんや。助けるこれ。助けてもあんまり見なさそうやないかな。あ、失敗した。いた。まあ一応ね。すげえ当たったけどわし。どこに行こうかな。あ、踊り子ちゃん、よし、踊り子ちゃんの回復をまずスタートして。あん、違う、踊り子逆逆、意味ないから、逆、踊り子のやつを始めたかったの。いや、弾丸論破コラボめっちゃ楽しみですよね。もう私もめっちゃほんま楽しみ。もうモノクマペットボンボンの衣装っていう可能性が、あとな、まあその多分無印関係のコラボやろうからあれなんですよ。でも占い師で共通してる葉隠れくんがおるけど、ただ葉隠れくんって結構奇抜な見た目やから、あれ占い師そのまんま衣装で来たら笑うしかないで。ロビーくんの記念日、あー、そういえばロビーくんの記念日忘れてましたわ。今度の土曜日だっけ。よいしょ、ペッ
ありがとう。ごめんね、時間かかって。近くにいない？大丈夫？一瞬近くに通ったな。とりあえず回復をしてしまおう。ピクショ！失敗しとるで、だいぶ。よいしょー！よし！で、調香師を探してできれば回復をしてあげたい。が、調香師！いやー、これ以上殴られるとさすがにわし起きれへんくなるような気がすんねんなー。ダンロンコラボはまあ、あとは、まあ、誰かの衣装が来るか。え、踊り子がやってんの？踊り子を解読した方がええんちゃう？おいや、どうしよう、どうしたらいいと思う、これ。うわ、居場所が発見されていく。あ、うん、でももうみんなあれやん、危機一髪ないしなーって、全然ないやんけ、これ。これ全然進んでへんやんけ。こっちはなんか呪術師が向こうやっとった気がすんねんけどなあの暗号機全然進んでないんやけど。っていうか、あれ、あのオルゴールって入ってる？入ってる？いや、ワンチャン入ってない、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 入ってない。え、しかも、調香師逃げれてんな。すごいすごい。あ、オルゴール、あれか、椅子用か。もう一個どっかで使ったんかな？ここで二つ使ってんもんな。すごいな、よう逃げてるな、あの二人。進まねえな。これ、呪術師がさ、12級とか言った時点狙われたんかな。あ、でも、どうなんやろうな。先に参りまーす。えい！ただなー、え、上一応あんのか。位置で。ここが地下室であることを言っといてやな。で、上は速攻無常さん来れへん位置やから、ここ、踊り子！どこ行った？うわ、あんなとこで倒れてる。え、解読全然進んでないやな。まあ、呪術師が速攻倒れてたもんな。踊り子って私半分救助したっけ？半分救助してたよな。半分救助はええねんけど、あ、死んでるわ。あ、いに、3回目やっけ？あ、そっか、ギリギリで結局私が行ったんやったな。見捨てようかなっていう流れやったけど。調香師どこで何してんやろうな。これはもう正直解読したところでって感じやから、調香師と私のハッチ合戦やね。おお、60秒牽制してる。どこ？向こう。オッケー。いや、でもなー、これ、解読しきったところでもっこもなー、もう一個も、あはははは、もう一個も新規やしなー。嫌やなー。え、釣るんかい。えらい遠くに釣ったなー。調香師って半分あるすいませんでした。これワンチャン届くか？あー、ちょっとしんどいな。あー、ダメでした。ちゃうねん。あの人あれやねん。黒やからさ。今次 やったら白なるやん。球根ハッチ逃げれへんからな。わー、来たー来たー当たらへんのかい。はい、勝ちー。
はい、勝ち、私の勝ち。はい、9コンクラへんかと私の勝ち。あ、ゼロで済んだ。はい、この呪術師さんが12級っていう言い出さなったんですけど、肘当ての存在忘れがちでーす。今途中で思い出して、あ、まあいっかってなった。どうせ負けるんやし、84に残しとこうと思って。肘当ての存在忘れがち。た使っても失敗するっちゅうな。さて、とりあえずランクマ、まあ今日は占い師くんが結構頑張ってくれたんで、プラスマイナスポイント1個もないですね。結構この辺死んでたんですけどね。この辺ほんまに相打ちか失敗か してないんで、いやもうほんまずっとここ何戦勝利だしやねん。 1,2,3,4,5,6,7,8,9,11,12,13,14,15,16,17,18,19,20,21,22,23,24,24 回勝ちなしやねん。死んでる。もうそのせいで、あれ、もうそろそろ、一個今さっき星もらったけど、これスタートした時点では星がなかったです。はい。アンクマ、そうそう、3級、せめて3級かなと思って、12級は珍しいなと思って、しかも結構ギリギリで言い出したんで、ん?って、みたいな。で、調香師も9やったし、救助役少なくない?って、ちょっと、この無常さんの名前おもろいな。うん、いや、傭兵やのに 240% も解読しちゃったよ、テヘペロリン。いやしかもこの呪術師、一発目殴られてから多分呪術スタンで硬直消したんでしょうね。2回目殴られるのがめっちゃ早かったです。びっくりした。さて、あ、まずガチャしましょう。今ですね、ちょっと待ってな。今ですね、これ、みちこさん、これみちこさんですよ、まだが。みちこさんの新しい衣装と、これ、後ろのメガネは、無常さんなんですけど、無常さん。このね、UR がみちこさんで、無常さんは SSR なんですけど、これ、後ろは炭鉱者くんかなの、新しい神髄ガチャが来ております。あ、課金しようと思ってたの忘れてたわ。今日1回10連引こうと思って課金しようと思ったんけど、普通に忘れてたわ。あ、炭鉱者くんの衣装をゲットできそう。じゃあ今1257、あと300ぐらいまで頑張ってくもちゃんの衣装をゲットしたいっすね。ほい、あと5個。いやー、サバイバーの人格で上はなかなか使う人、なんか心眼ちゃんのイメージ、心眼ちゃんが上右がワンチャンあるかなぐらいな。いやー頑張ったね。肘当て見せてたけどね。はい。で、そう、ツイッターで言ってましたけど、ボンボンちゃんの、待機モーション、訪問当たりました。あっちの女王さんも欲しいなー。マリー様の、あ、戻りすぎた。マリー様の訪問たまに見かけるねんな、サバやってると。聞いたけど出ませんでした。ドンマイです。待機、これ違うな。待機は、サバイバル待機はどうでもええねん。これは?これは?これ、これは主人くんガチャか。主人くんガチャ。あ、新しいんや。で、これが、さっき言ってた、チャイナミチコさんと、なんかうさんくさい無常さんと炭鉱者くんなんですけど、実は無常さんはすでに出てます。はい。これの初日で無料分を回した後、課金で20連やったら無常さんが出てきたんで、よし、もういいやって若干思いました。若干思ったんですけど、この待機ちゃん特殊アクションにマリー様と写真家さん、ジョゼフさんの敬礼があるので、これ欲しいなって思います。みちこさんは、まあ、あんま出たらラッキー程度ですね。もう無常さんだけがもう絶対欲しいって思ってたんで、もうそれは達成できたんで、はい、あとで無常さんやりましょうね。あとは敬礼、ダメだ、誰や、心眼ちゃんかい。まあそううまくはいかないと。でもその敬礼目当てでもう一回課金しようかなと思って課金してくるのを忘れました。はい。
占い師くんの落書きやけど、このさっきのあれ観測者かなんかの落書きやろ。観測者でやってたわ。この観測者の衣装はい、当たってしまいました。いや当たらへんやろうなって思いながら、とりあえず20、とりあえずなんやろ、3000円ちょい分ぐらい課金してやってみようって思ったら、ペロって出ちゃった。でへペロリン。ん、あ、心眼ちゃんか。お、そうか、探鉱者くんの新しい衣装やな。待機モーション、心眼ちゃん待機モーションと、探鉱者くんの新衣装、どれかな、これか。まあ探鉱者くんと差し使わへんしな。こう弾丸論破のキャラクターとコラボするで、あのペルソナみたいにこうキャラクターの衣装で出るとしたら何が出るかなーってこういろいろ考えてたんですけど、まあ最初はこう2とか V3 とかも関係するんやったらこう、私推しがね、正直1に推しはね、あんまりこうこの人っていう推しは実はいなくて、まあ絵の順くらいかなっていう。でも絵の順だったら踊り子ちゃんのあのあんちゃんと若干髪型似てるから、若干この髪型のボリュームが似てるからありえそうって思いつつも、ただあんちゃんと被るからという理由でなさそうでもある。となると調香師とかがちょっと近いかな。バーメイドさん、いやでもね、高校生やからな、みんなそれはちょっとないんちゃうかなって思うのと、サイシちゃん呪術師からあたりに絵の順が来たら私の勝ちかな勝ちかなじゃねえんだよ。で、そう、占い師くんだから、弾丸ローパーのキャラクターの才能と合致してるのは幸運寺の幸運寺くん、幸運寺くん、まあ主人公が幸運やから幸運やっていうのと占い師くらいか、うん、あと、いやでもな、多分軍人系であるっちゃあるけど、ただシナリオ上隠しみたいなもんやから、電気スタンド壊れてしまって修理するため電気屋行ったら買った方が安いということで、まあそうやろうな、修理するよりも安、あの、こう買った方が安いって意外とありますよね。あともうここは新規一点っていう感じで、それはもうあの壊れたやつは引き取ってもらって新しいのを買って切り替えっていう感じですかね。で、マジシャンが V3 におるんですけど、ただ女の子やねんなっていう、微妙にこのキャラが合ってそうで性別が違うとか、弾丸論破知らないんですか、知らないんやったらあの、まあネタバレを見ないように、こうネタバレ OK でも何でもどうでもええんやったらもう何でも見てくれたらいいですけど、こうネタバレとか知らずに楽しみたいなって思うんやったらネタバレには気をつけてくださいとしか。そうなあ、と誰がおる、ぴったり合いそうな子。ギシちゃん、ギシちゃん、いやでもギシちゃんのに近い、いやね、プログラマーやねんな、プログラマーやし、どっちかっていうと囚人くんに近いかな。金家電がよく壊れる、なぜに天変地異的な、まあでも結構壊れる時ってなんか結構連鎖して壊れたりしません？あれもこれもみたいな。ちなみに私は最近あのパソコンでつないでるヘッドホンが壊れました。今つけてるヘッドホンはあのテレビのモニターにつないでる方なんで大丈夫なんですけど、パソコンにつないでるヘッドホンが左がすごく聞きづらくなったんで新しいの注文しました。ただちょっとあと1週間ぐらいかかるんですけどね。さてハンターにマルチやんな、マルチやんな、よっしゃおっしゃー、いやいや、参りましょう。こちら、新しい衣装です。ただこれ特別モーションとかいうのはないし、タップしてもあの黒無常さんにも変わらへんので。割とあれやな。訪問しよう。日本人多めっぽいから訪問しまーす。お披露目タイム？まあ、これをやってると人格が全くやってへんでな。人格が雑になるという。特に何も反応がなさそうで草。囚人君のチェックが外れた。
墓守くんと囚人くんと傭兵くん推しですね。あの囚人くんは。よし、デフォルトに戻しておきましょう。特に何も反応がなくて草です。ヘッドホンが壊れたぐらいかな、私は。あとなんかあったっけ。特に家電、家電ってヘッドホンって家電か。まあ家電みたいなもんやと思うけど、電気製品やし。ただヘッドホンって当たり外れがあるからな。あーかっこいい。はあかっこいい。はあ、この衣装で突撃すんの初めてなんですけど。折れへん。ポン。ん？耳鳴りしてる？でも全然やってへんみたいな。あれもしかして解読機触れへんわな。全然触れてなかったんやけど。ほっと、ほーい。今の押せてないのダメでしょう。あ、間違えた。あれ？そっちかーい。駆け引きに負けた今。はーい、行ってきまーす。はーい。はーい。はーい。まあ囚人殴っといた方がいいかなって。よいしょ。向こう行こっか。ん？石ちゃんかい？あれ、調香師回復できてないの？まあ、ようやく。だいぶ長かったね。はあ、ようやくだよ、もう。彼が肘当てを使ってからが勝負。しゃあ、球根入った。あー、遠く離れたー。遠く離れる君にエールを。違うわ。はーい。半分超えたー。オッケー、囚人殴れた。めっちゃ離れるりゃん。囚人くん、囚人くん、囚人くん。はい、った。こんなところに椅子あった？知らんかった。どうも、ロボかい。あ、どうも。残念でした。どうする？え？ロボ出してたの？そーん、どこで出してたの？私さっき殴ったところ、殴ったところだよー。
殴った直後にすぐ出したの？偉いね。いるー、なんかいるー。どうする、擬死する？うりゃー、うりゃー、あーあーつって、とりあえず殴る。オッケー。反転してるー。なんか映ったっけど、気のせい？どこまで行ったかな。まあ傭兵結構殴ったからほっといてもいいんじゃないかなって思う。え、ロボのあれ消えた、もしかして。おーい、うん、なんかあったから多分ロボ消えたんだろうな。よいしょ、どこ行った？まあ傭兵はあれとして、あ、いる。はーい、お疲れさん。うん、もうちょっとだったねこれ。地下行く？諦めとるやないかい。よいしょー。ちょっと、今全然コメント読めてないですけど、今、ね、かなり、ランクまであり得る、メンツでこうやって、バッチリ戦えてんの嬉しいな。これ、調香師を置いて囚人追いかけるっていう判断できたのは割と、でも傭兵って向こう側行ったよな。もう傭兵は何？ハッチ待ちしてる？ハッチがどこかわからないけれども、ここじゃない。まああれやったら戻ればいいね、瞬間移動で。あそこになかったよな椅子。そこでもない、この辺ん？あ、おった。ハッチどこ？ハッチの場所がわからないんですけど、お前どんだけ肘当て使うねん。あ、ハッチ向こう、もしかして。ハッチどこ？でもさっきそこなかったよ、私見たけど、橋の下。下手くそ、あ、下手くそ。 OK！ 残念だから入れないんだよな、球根だからな。うん、入れないんだよ。イェイ。分かったよ、下ろしてやればいいんだろう。いやー、球根でハッチ入れないのマジありがたいの、初めて成功したけどな。はい、お疲れ。よく逃げ切ったね。っていうか全然肘当て使ってなかったんだね。よいしょ。お風呂沸かす機械とか、あやいちえる大事で、ちっもう、ことごとくじゃないですか。お嬢性の月下。お嬢性の月下って、もしかしたら、イラストじゃない、衣装コンテストのやつかなんかで、ね、もう一回再販される可能性がなきにしもあらずなんじゃないですかね。私も再販で買ったもん。最初の時知らなかったから。イケメソ。いや、もうほんとね、ちょっと、あ、ここに呼び出すわ、ちょっと。用紙で、呼び出しますわ。これ、これもマジで。
ジルさんが、あつ森持ってないんかい。あ、そういえばファラオでしたね、さっきの。あ、そうだ、忘れてた。あの、あれなんですよ、これさっきの、あ、確かに酔い棒っぽい、ワープのやつとか傘のモエモーション、エモーションじゃねえよエフェクトが変わってたと思うんですけど、これ衣装じゃなくて携帯品がアップデートによって効果がエフェクトが変わったんですよ。はい、衣装とはさん、初見さんいらっしゃいませまあそこはね、まあランクまでも、まあそこまで来たんだったらじゃあ帰れよ、とりあえず私の勝ちだっていうことはもう示せたからもういいよっつって大体返すんですけど、これタップしても無常、あの黒文字王さんには変わらないんですよね。あの特別な UR 衣装とか UR じゃねえか SSR 衣装じゃないと、これ他の初期衣装とかのモーションなんで、もしかしたら今後アップデでこの衣装専用のやつが追加されるかも。最初ザンカーとかなかったんですかね。ザンカー、ランカーじゃねえか、レクイエムがなかったんだっけはい、よいしょ、ハンターさん、無常さんのこの携帯品、これ潮呼び、これがエフェクトが前からなんかちょっと青い、ベル打った時に青いパーンってなってたんですけど、それ以外にも傘投げた時のエフェクトとかも変わるようになりましたさっきの試合ハッチ容赦なく釣った、容赦なく釣ったところでどうせポイント1ポイントとか2ポイントしか変わらないしみたいな、それだったらハッチ逃げさせた方がもしかしたらあの人は0ポイントで済むかもしれない、ワンチャンマイプラス2もらえるかもしれないっていうことで、私はああいう状況になったら大体ハッチに逃がしますね。ま、あの、なんだろうな、よっぽどなんかこの人かわいそうだなって思ったら引き分けになる状況でも下ろしますけどね。他にもう一個ね、携帯品で無常さんのエフェクトが変わるやつがあるんですけど、ただそれ限定のガチャのやつで、もう随分前の限定品なんで私は持ってないです。それはね、すごい白黒のマガタマみたいなエフェクトになるんで、めっちゃかっこいいんすよ。それ欲しいわ。でも限定品なんだよ、ゲットできないわ、悲しい。さて、あ、今4069ありますけど、なんかサバイバー買います？キャラ、あ、でも弾丸ロッパコラボで一旦待って、このコラボの私が持ってないキャラクターでなんかこうコラボ来たら買おうかな。いや、囚人くん買って、囚人くんかサイシちゃん買おうかなと思ってたんすけど、コラボ待った方がいいかなっていう感じで悩んでます。58分か、じゃあもう一回、なんでやねん、なんでやねん、今じゃない、しかも傭兵くん持ってる、持ってないキャラクターやったらまだしも、いや持ってないキャラクターであれ出るのか。そうですね、じゃあ3以降に、まあ、あ、ボンボンちゃんの訪問見よ、待って、普通に見よ、ボンボンちゃんバトルに出ると場所によってはバトルに出しづらい。ボンボンちゃんの訪問が当たったので、それをお見せします。これ、ふふ、なんかどっかで見たことあるような飛び方なんだよな、あえてくるくる、いやー、かわいい、もう一瞬だけだな、訪問本当に一瞬だけだな、準備が長いんだよな、ブーンって、己はタケコプターかみたいなやるぞーみたいな感じで、かわいい、ポンポンちゃんかわいい、はあ、あー、なんかこう、あれやな、胸の窓から何かコアみたいなものが動いてるのが見えるのかわいいな。いやー、もうボンボンちゃん、もうちょっと長く訪問しなよ、めっちゃ一瞬やんしかも猛ダッシュで帰っていく。マリー様のやつも欲しいな、マリー様も見たい、天宮くんが見たいですか。じゃあ曲芸集やっておりましょうか、ブーンってブーンって、ほんまそんな感じでくるくるくるって飛んで、その準備の時間の方が長いっていうな。天宮くん、なんでそんな端っこに行くかな、なんでそんな端っこに出てくるのかな。
アユソラブの？おっと、ギシちゃんが双葉ちゃんだぞ。これはそのまま行くしかない。救援不足。うわ、ちょ待って、ちょ待って。Y3 級か。36の方がいい？これ。どうしよう、ブーン。ロビー君の訪問もかわいそうに。でもロビー君の訪問持ってへんねんな。どうしよう、私3級でいい？これ。まあ、いっか。6だしな。ワンチャン祭祀も6。まあ、マルチだから。マルチだよね。マルチだよね。これ、ランクマじゃないよね。マルチだから、別に何でもいいと思う。ロビー君の訪問もね、お試しで見たことはあるんですけど、めっちゃ可愛いっすよね。見たことも、実際に会ったことはないんですけどね。ロビー君、ちらほらマッチするけど、訪問は見たことないな。マーリー様と、この前、めっちゃ訪問、いろんな訪問をしてくれる人がいて、リッパーさんやって、ジョゼフさんやって、マリー様やって、バルクさんやって、みたいな、訪問ショーが始まって、最終的に何やったかな、あの人。最終的に何しはったか忘れたわけろ。ん？なんか今一瞬目。ギシちゃんが向こう？サイシちゃんがどっち？どっちがどっちだよ。ボンボン？なんか 0.5 ダメ食らってる感じは。なんか今誰か一瞬取りすぎたぞ。おい、キキ。あ、バルクさんだ。ごめん、見えてなかったわ。よし、じゃあ。ごめん、これの機械見えてなかったわ。ブーン。超エネルギー不足なの分かりづらいんだけど、うん、死んだよ、単行者。バルクさんだ。これは死にそうだな。正直、バルクさんの対処、未だに私できないっていうか、やり方がよく分からないというか。これ、祭祀行く？あ、操作盤、今、これ、双葉ちゃん触ってたかもしれない。あ、ですよね。あ、誰も救助に行かねえ。最初食らってんじゃん。どうする？これ黒かな。なんでやねん。なんで速攻倒れんのかな。しょうがねえから言ったけど。知らねえよ。お。お。はい。めっちゃ追いかけてくるやん、このバルクさん。めっちゃ見てるけど、めっちゃ逃げ、めっちゃ逃げた。めっちゃ逃げた、私。あ、ちょっと待って、黒、白の方がたまりそうやな。白ちゃう、赤の方がたまりそう。いやー、バドワーク越え、うまくいったね。めっちゃ見られてるしー。見ないで。私を見ないで。あれ、誰か解読してる？ごめん。一緒に解読する？解読速度が落ちる。落ちるので、あっち行きまーす。多分、ギシちゃんが墓場やってんじゃないかな。ただ、ん？なんか見られてるな。機械技師がなんかしている？機械技師が食らってるのか。あー、もったいねえな、これ。ダメ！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 だー、すげえ適当に壁作っちゃっちゃー。え、ギシちゃん生きてんじゃん。ちょ、全然、コンソール、全然見れてなかったっていうオチな。いや、もうマジでこれ、コンソールの、あれ、わかんねえわ。今何でガーン言うたの？あ、ロボか。ロボやられたな、さては。ちょっと引っかかって。
クソ引っかかってました。うわ、びくしゃそこ終わってる、あ、終わってる。じゃあコンソール抜いとこ。コンソールを抜いちゃう。あ、結構溜まってんのこれ。うーん、トウ、まあ、もうちょっと、もうちょっとですね。うーん、結構楽しい。あ、このぐらい。オッケー。これコンソールやってるっていうのは暗号機に換算してもらえてるのかな。はへー、ギシちゃんどこ、ギシちゃん、ギシちゃん、よいしょ、よいしょと言って、見えない。ほら、よいしょ、よし、これでしばらくはここできないんじゃないかな。ロボよいしょ。弾が全部あるときは白を優先。あ、なんか、ちょんちょん、ペペイ、ペペイ、ペペイ。もうちょっとで赤がまだ溜まるんだけど、最新、どこで死んだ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 、あー、双葉ちゃんが来た。なんか見られてるくさ、あぶねーい。こっちを見ないで、私を見ないで。全然ねえじゃん、これエネルギー。違うやつから見てるな、さては。だって私3級なんだよな。こいつ全然見てねえじゃん。こいつ全然見てねえじゃん。ワロス。また俺かーい、しかも。このバルクさん、始めたてだな、さては。始めたて、いや、それでも結構やれてるから、そこまでめちゃくちゃ初心者ってわけではなさそうだけど、そこまで慣れてはないんだろうな。耳鳴りしとる時点、ちょっと気をつけろ。なんか私さっきからこの操作は触ってない？あ、でも結構あるな。あー、サイシちゃんがまた死んだ。いや、おこんなもんか。コンソールガンガン抜いておりますけれども。サイシーちゃんがそんなところで死んでいるが、あー、どうだろう、これ解読ギリいける？いけないか。ん？来てるね。なんかどっか解読終わってないとかあるんじゃないの？全然あのそんな余裕、この辺固まってんじゃないの？もしかして。おいー、なんでワンパン？あー、あれか、食らったのか。どうする？これもう逃げる？私これでも機械技師ちゃんって初めてだよな、釣られんの。ちょ、ハッチの場所だけ確認していいですか。違いますね、向こうかな。救助に行きます。なぜならとっとと試合が終わってほしいからです。見てんじゃん。この人ほんとほんと同じことやってる、この人。何回同じことしてんの。どのコンソールで見てたんだ、さっき。これか。あらー、あ、これめっちゃ残ってんなー。がっつり減らしてみる。地下じゃん。そこじゃない。はーい、じゃあそこの暗号キーをペッて触って、あのハチ方面に向かいます。触って逃げる。よし、見えてねえじゃんこの人。あぶね、もうちょっと手前にやらないと。
グッバイ。もうちょっとあの予測してこうやらないとダメだね今のは。何をしとるんや私は。おもろい名前やな。キシちゃんありがとうね。ごめんね、早めに救助したのはハッチを開けさせるためだったんだ。うん、すまん。よいしょ。まあ今の試合はね、なんかこう3級の私が救助に行く時点でうん、ダメだなと思いながら、これこの試合無理だな、しかもバルクさんだし無理だなって思いながら、よいしょ、とりあえずまあやれることをやっただけで、よいしょ、あ、ダイアリでって、よいしょ、ダイアリでした、よいしょ、よいしょ、よし、白玉を優先。白玉はあれだよな、窓枠とかが遅くなるやつだから、うん、さっき最初に黒玉使ったのは、赤玉を使っても最初に赤玉を使ってもバラクサの場合は意味がないので、とりあえず黒で足を遅くしてっていう感じかね。三釣りできてるので、で、よきかと、私がバルクさんスカウトと誰も釣れません。あー、むせた。いや、マジでね。一回やってたから。浜宮くんと双葉を拝めたので、精神安定剤だった。まさかの。人数が救助者の援護したか、もう誰も言ってなかったからな。でもなんかこう、救助してる人の援護に行くってなると、こう、誰が解読すんねんみたいな状況だから、まあ、ギシちゃんがいるときはギシちゃんに任せてもいいのかな。三級曲芸師でも、なんだろう、頑張れば無傷救助できるらしいですけどね。上手い人が使うとですけど。いや、バルクさんで三釣り、私、たぶん最初やったとき、ろくに釣れなかったと思うんですよ。もう釣るという行為すら、移行できなかったと思います。ね、なので、まあ、特殊な編成だったとはいえ、速攻で、炭鉱尺も攻撃できてたし、十分、なんだろう、上位、なんだろう、私はバルクさんやって、あ、ダメだなってなった人ですけど、今の方は、バルクさんやっても十分いけてると思います。で、上から目線なことを言ってしまったけれども、すいません。すいません。よし、じゃあ、今回の配信はここら辺で終了させていただきます。今月曜だから、水曜日ですね。またやると思いますので、よろしかったら見に来てやってください。ではでは。ご視聴、ご来場ありがとうございました。